するな。かの者の傷を癒したまえ。みなぎってきたぜ。かの者に力を。我が敵を討て。傷を癒したまえ。かの者に力を。諦めたらどうだ。かの者の傷を癒したまえ。ドラゴンが逃げていきます。弱っている今のうちに追撃をかけるぞ。一気にとどめを刺すんだ。はっ。しかしナーゲが現れるとは。まさか今までのモンスターたちも。おそらくそうでしょう。本来ならば魔物が集団で人々を襲うなどありえないことです。これも邪悪なる力のせいなのか。ところでジェシカはエルスリードのことを知っているか。その昔、
バルディア王国は、その名で呼ばれておりました。そうか。黒騎士の異名は、激しい戦いの末、ついに邪竜を撃退したレディンたち。しかし邪竜はまだ死んでいない。弱っているうちに倒しておかなければ被害が大きくなる。一行は竜が逃げた谷の洞窟に向かう。そこにはかつて勇者が竜を倒したというドラゴンスレイヤーがあると言われていた。